お互い政治家なんだから、それはね、言いにくいことがあることは分からないわけじゃないけれども、少なくともですよ、ここまでね、話が具体的になってるんですよ。将来の5年先、10年先じゃなくて、もうそれこそ都知事選が、都議選が7月2日に投票日となってますが、私の見通しでは、それまでにもしかしたら知事はですね、何らかの判断をしなきゃいけなくなる可能性は十分あるわけですよ。みんな注目してるんですよ。だけど農水省が最終的な印鑑を持ってるということをあまり知らないんですよ、一般の人は。で、具体的な事例というのは、こういうことがある、ああいうことがある、9回目の調査も、再調査もあって、さらには2008年にはこういうことまで言ってる、そういうことまで含めてですね、そんなね、役人答弁みたいなことをね、やはりちょっと心配だなぐらいはね、普通は、やっぱり政治家がね、政治をやるっていうのは、単に役人のギリギリのところで言ってるのは、先ほどだから環境省にも聞いたわけですよ。環境省は、この問題に関してはこれまでは検討してこなかったと。だから今後のことについては考えるけども、これまではそのことは検討してこなかった。農水省は検討してるんだから。もう一回だけ政治家として答えてください。細田農林水産大臣政務官。ご期待に沿うようなお答えができなくて大変申し訳ございませんが、いずれにいたしましても、認可の申請を行われた段階で、厳正に審査をし適切に判断してまいりましょうでございます。ありがとうございました。環境大臣もですね、やり取りを聞いていたと思うんですけど、この問題は確か共産党のある議員の方から質問収集も かなり勝って出てます。同じような趣旨のことが出てます。で、当時の福田総理が答弁されています。で、結局のところ今の問題に戻るわけですよ。ですからこれは環境省が直接所管する法律そのものではないかもしれないけど、内閣としてはですね、結果として農林大臣の権限ということは最終的には内閣として国としてどう決めるかという問題になるんですよ。で、特に私はですね、この間まさに小池都知事もいい、あるいは平田座長も言われてる言葉に、ある意味非常にね、まさにいい割合は別として難しい判断が入ってると思いますよ。それは安全性ということと安心ということです。つまり安全性というのは一応ですね、何ミリグラムとか何とかだから一応の基準以下だとかいろいろ言えます。しかし安心というのはある種の信頼感です。まあそこまで、人が言うんなら、そこまで役所が調べた上で言うんなら、まあそれはこれまでの過去の例から見て信用していいだろうと思うか、9回やった調査の結果8回までが、まあ簡単に言えば9回目と全然違うわけですよ。今日の朝の審議でもありました。誰がそんな調査をやったのか、多くはゼネコンの子会社とか、あるいは水質の処理をする会社の関係会社とか、つまり自分のところがやって水質処理をするのに自分のところが検査してですね、それは悪かったなんていうことは当たり前ないわけですよ。ということは1回から8回まではある意味では改ざんされてんじゃないかということを多くの専門家は言ってるんです。客観的にですよ、私が思ってるだけじゃなくて。そういう中でここまで来て、安心しろ安心しろ、大臣としてまさに政治家としてどうお感じになりますか。山本環境大臣。政治家としての答えになるかどうか分かりませんけれども、先生がおっしゃる、私も最近安全と安心というのは、違うものだと、似て非なるものだということをしみじみ感じております。そういう中で今回の豊洲の問題は、私どもはやっぱり発言を控えなければいけない部分があまりにも多くございました。この場で、それ以上のことはちょっとコメントは差し控えさせていただきたいなと思います。菅君。ですからそこはやっぱり違うと思いますよ。私は国会で本当にいろんな議論やってるんですよ。先輩の環境大臣は若林さんとか、斉藤鉄夫さんとかいろんな方がやってるんですよ、この議論を。結局東京都の問題だと言うけど、さっきも言ったように法律で言えば東京都の問題だけではなくて国の問題でもあることは少なくとも農林省は認めてるわけですよ。許可をするか認可をするかしないかの権限を握ってんですからね。それに対していや、そういうことにこの何か意見を言うのは差し出した方がいい、私は逆だと思いますよ。ちゃんと
環境省は環境省として少なくともこういう問題にはきちんと気をつけてくれとか、農水省はまさにここに書いてある通り、書いてある通りのことを言ってくれと言ってるだけですよ。つまりは生鮮食料品の安全性、それから安心についてちゃんと有権者が、都民が納得できるように用意しろと書いてあるわけですよ。だからまあもう一言もしあればどうぞ。山本環境大臣。私どもは今回の豊洲の問題につきましては、従来の土壌対策法に基づいて調整手続きを行った上で、市場として使うために東京都が、法律を上回る対策やモニタリングを検討実施してきたものと承知をいたしております。その上で東京都の専門家会議において、現状では市場は科学的に安全とした上で食の安全安心を確保する観点から将来にわたるリスク管理の対応策を検討されているところでございまして、環境省としては引き続き東京都の対応を注視をしてまいりたいということに尽きると思っております。以上。菅君。まあ、今の法律を上回る対応というそういうことが議論があったんですよ。で確かその中に盛り土が入ってるんですよ、都の専門家会議で。それがやれば上回って、多少が下の方にあっても地上には降りてこないだろうと。今日もどっかでやってまして、地下と地上がね違うんだと。しかし現実には通路が水が入ってた、今どうなってるか分かりませんが、水が入ってたとは、地下のあのところから地上には階段がついてるわけですよ普通に。あるいはその板の隙間があるみたいなことまでわざわざ、私言ってんじゃないですよ、わざわざ書いてあるわけですよ。ですからね、もうこれ以上繰り返しませんが、この問題は私はぜひですね、この議論を聞いていただいている国民の皆さんに、決して東京都だけの問題ではないんだと。やはり農林省も環境省も含めて、あるいは我々国会議員も含めて、私たちも責任の一端を担ってんだと。責任の一端を担う以上は当然意見を言う。私はこの過去の経緯からずっと見て、これでとても安全だとか、まして安心が確保されるとは言えない。やはりもう一度元に戻って豊洲以外の選択を私は考えるべきだと、このように申し上げて私の質疑は終わります。